山本さん、こんにちは。あ、いらっしゃいませ。あれ、いつもと雰囲気が違いますね。これから法事に行くんです。刷新やっぱりサングラスしないと変ですよね。そこじゃないです。法事に行くにしてはおかしいポイントが何点もありますよ。まずはスーツの色です。今日着ているネイビーは色が明るすぎます。このような濃紺がベターですよ。2つ目はネクタイです。リンプルは華やかにするために作るものなので法事の場合は適切ではありません。色もグレーや黒系統で合わせた方が安心ですよ。3点目は時計です。華美な装飾や色合いが派手なものは控えた方がいいです。このような装飾があまりないシンプルなものがいいですよ。法事は振る舞いも服装も謙虚さが必要なんですね。そんなこともわかる俺、一消し。そういうところも謙虚でいなきゃですよ。他にも指摘したいところがあるんですけどね。